You can enjoy this video in high quality. Yan K. 皆さん、こんにちは。ジャパントラベラーの摩天楼です。今回は、広島県尾道市因島中の小町にある因島水軍場を巡る旅をお届けいたします。この動画は視聴者の皆さんが実際に旅をしているような仮想体験する番組です。どうぞお楽しみください。因島水軍場は、広島県尾道市因島中の小町に位置する瀬戸内海を舞台に活躍した因島村上水軍の歴史と文化を伝える資料館です。戦国時代、海上交通の要衝であった瀬戸内海において強い影響力を持った水軍の実像を城郭風の建築と豊富な展示資料によってわかりやすく紹介しています。山門。因島水軍場の山門は、城の入り口にあたる象徴的な建造物であり、来訪者を戦国時代の瀬戸内海へと誘う歴史の門として重要な役割を果たしています。城郭風の天守とともに、水軍の拠点であった因島の歴史と精神性を視覚的に表現する存在です。この山門は、一般的な寺院建築に見られる山門の形式を踏まえつつも、因島水軍場にふさわしく、武家文化の要素を強く取り入れた作りとなっています。重厚な木組み構造と、切妻屋根を基本とし、簡素ながらも力強い意匠が特徴です。そこには、海上武装集団として生きた、因島村上水軍の質実剛健な気風が象徴されています。装飾は、過度に華美ではなく、実用性と威厳を重んじる、海上武装集団ならではの造形美が感じられます。山門をくぐることは、単に敷地内へ入る行為にとどまらず、日常空間から歴史の世界へと踏み入る、境界を越える体験でもあります。門の先には、因島水軍場へと続く石段が伸び、訪問者は自然と視線を上方へ導かれながら、かつてこの地で海を支配し、瀬戸内の秩序を守った水軍の存在に思いを馳せることになります。また、山門周辺は緑に囲まれ、静かな雰囲気が保たれています。これは単なる軍事施設の入り口というよりも、因島、村上市の歴史と功績を敬い、学びの場へ入るための心構えを整える空間としての役割を意識した配置と言えます。山門の前に立つことで、来訪者は自然と背筋を正し、展示を通して歴史と向き合う準備が整えられます。日本遺産の認定。因島水軍場は中世の瀬戸内海で制海権を握った村上海賊、村上水軍の歴史と文化を今に伝える資料館です。南北朝時代から戦国時代にかけて村上海賊は海上交通の要衝であった瀬戸内海を舞台に、航路の安全確保や、交易の管理、戦略的な海上支配を担い、日本の海の秩序を支える重要な役割を果たしました。館内には、当時使用された武具や遺品、古文書など、
村上海賊の実像を物語る貴重な資料が数多く展示されています。こうした歴史的背景と文化的価値が高く評価され、村上海賊の活動とその記憶を伝える物語は、2016年に蘇る村上海賊の記憶、ザ・メモリー・オブ・村上海賊として文化庁から日本遺産、ジャパンヘリテッジに認定されました。この認定は村上海賊が日本の歴史や文化の形成において果たした役割をストーリーとして全国に発信することを目的としています。日本遺産は城や史跡といった個別の文化財だけでなく、地域に息づく歴史、信仰、暮らしを一体的な物語として評価する制度です。村上海賊のストーリーでは、因島を含む芸予諸島を舞台に、海と共に生きた人々の知恵や信仰、交易、戦いの歴史が重層的に描かれています。因島水軍城をはじめとする関連史跡や資料群は、この日本遺産ストーリーを構成する中核的な構成文化財として位置づけられています。因島水軍城の住櫓は、戦国時代に瀬戸内海の制海権を握った村上海賊、村上水軍の歴史と精神を象徴する建造物として因島の小高い丘の上に建てられています。実際の中世城郭の住櫓を復元したものではなく、村上海賊の活動拠点や海上のイメージをもとに資料館機能を備えた模擬住櫓として整備された点が大きな特徴です。因島水軍城の資料館、本館は戦国時代に瀬戸内海の制海権を掌握した村上海賊、村上水軍の実像を体系的かつ多角的に伝える中核施設です。天守と並んで城郭風に整えられた建物であり、因島水軍城全体の中でも歴史理解を深めるための中心的な役割を担っています。館内では南北朝時代から戦国時代にかけて活躍した村上海賊の成り立ちや発展など、三家、野島、来島、因島に分かれた組織構成、当時の瀬戸内海が持つ地理的、戦略的重要性などが時代背景とともに分かりやすく紹介されています。村上海賊は単なる武装集団ではなく、航路の管理や通行料の徴収、海上警護を担うことで、瀬戸内の海に秩序をもたらした存在であったことが、丁寧に解説されています。展示の中心となるのは、甲冑や刀剣、火縄銃などの武具類、船戦で用いられた道具、海上交通や城塞配置を示す絵図、当時の状況を伝える古文書などの貴重な資料です。これらの展示を通じて、海上戦における戦術や潮流、地形を巧みに利用した水軍ならではの戦い方を具体的に知ることができます。また、資料館、本館では、交易や経済活動、信仰、日常生活といった側面にも光が当てられています。瀬戸内海を結ぶ物流ネットワークの中で、村上海賊が果たした役割や、海上安全と引き換えに得た収入によって支えられた地域社会の姿は、水軍文化が単なる軍事史にとどまらないことを示しています。さらに、模型や解説パネル、映像資料などを用いた展示により、専門知識のない来館者でも理解しやすい工夫がなされています。歴史愛好家はもちろん、家族連れや学校教育の場としても活用されており、学びの拠点として
高い評価を受けています。因島水軍城の資料館、本館は、日本遺産、蘇る村上海賊の記憶を構成する重要な文化施設として、村上海賊の歴史と、瀬戸内海の水軍文化を立体的に伝えています。過去と現在を結び、海と共に生きた人々の知恵と営みを次世代へ継承するための欠かすことのできない存在です。村上三家は、それぞれ異なる役割と特徴を持ちながら、瀬戸内海を支配しました。因島村上氏は、商船の護衛や航路の管理を主な役割とし、海上交通の安全を守る存在でした。交易と深く結びついた活動が多く、比較的穏健な水軍として知られています。野島村上氏は、三家の中で最も軍事力に優れ、海戦を得意とする武闘派の水軍でした。強い統率力を持ち、戦時には主力として制海権を握る中心的な存在でした。来島村上氏は、瀬戸内海屈指の難所である来島海峡を拠点とし、潮流や地形を巧みに利用した戦術に長けていました。海峡の通行管理を通じて海上支配に大きな影響力を持っていました。小早、資料館、本館の側面に展示されている小さな船は小早です。小早は村上水軍が実際に使用した小型、高速の軍船で偵察や伝令、奇襲、接近戦などに用いられました。船体が軽く、機動力に優れており、瀬戸内海の複雑な潮流や狭い海域でも素早く動けるのが特徴です。大型船を発作する役割を担い、水軍の戦術を支える重要な存在でした。因島水軍城、資料館では、当時の水軍の実像を伝えるために、この小早が復元展示されています。二の丸、因島、水軍城内の二の丸では、武者人形を用いて、水軍の作戦会議の様子を再現した展示が行われています。鎧や兜に身を包んだ武将たちが集い、海図を前に戦略を練る姿が立体的に表現され、来館者はまるで戦国時代の現場に立ち会っているかのような臨場感を味わうことができます。この展示では、潮の流れや風向き、敵船の動きを読みながら作戦を立てる水軍ならではの戦い方が視覚的に伝えられています。単なる武力だけでなく、綿密な情報共有と判断力が勝敗を左右したことが理解でき、村上水軍の高い戦略性を実感できる構成となっています。二の丸は、こうした再現展示を通して、水軍が実際にどのように意思決定を行い、組織として行動していたのかを分かりやすく伝える展示設備です。静的な資料展示とは異なり、
物語性と迫力を備えた空間として、因島水軍城の見どころの一つとなっています。因島水軍城は、広島県、尾道市、因島中野省庁に位置し、瀬戸内海の海岸線からはやや離れた、島の内陸部にあたる、丘陵地に建てられています。その周囲には、海は見えず、代わりに、因島の山々が、幾重にも連なる、静かで、落ち着いた山間の風景が広がっています。この立地は、一般に思い描かれる、海を見下ろす水軍の城とは異なり、島の自然に包まれた環境の中で、水軍の歴史を学ぶことができる、因島水軍城ならではの特徴となっています。因島水軍城に設けられている隅櫓は、城郭風の景観を構成する建物であると同時に、水軍の歴史を学ぶための展示空間と、周囲を見渡す展望台として整備されています。金星城郭に見られる天守は設けられておらず、この隅櫓が因島水軍城において、来訪者が高所から景観を体感できる主要な建物となっています。隅櫓の内部には、実物の武具や資料は展示されておらず、展示の多くは、写真パネルや解説パネルによって構成されています。これらのパネルでは、瀬戸内海で活躍した村上水軍の歴史や役割、当時の海上交通の様子、島々の地形と水軍活動との関わりなどが、写真や図版を用いて、わかりやすく紹介されています。文字情報と視覚資料を組み合わせることで、専門的な知識がなくても理解しやすい展示内容となっています。写真パネルを中心とした展示は、水軍の活動が実際の遺物として残りにくいことを踏まえた構成であり、海と共に生きた人々の姿を記録や再現資料を通して伝える役割を果たしています。資料写真や関連する景観写真を見ることで、来訪者は水軍が活動していた時代背景や瀬戸内海という舞台の特徴を具体的にイメージすることができます。城階は展望スペースとして開放されており、因島の内陸部に広がる山々を一望することができます。海を見下ろす城とは異なり、山に囲まれた景観が広がる。この眺めは、因島水軍城が、史実の城郭ではなく、歴史を学ぶための施設であることを実感させてくれます。同時に、島の自然環境が、水軍の生活や活動を支えていたことを考える手がかりにもなっています。ご視聴ありがとうございました。いかがでしたか？これからも人気の観光地やあまり知られていない場所など、実際に旅をしたような動画を配信してまいります。よろしければ高評価、
チャンネル登録をよろしくお願いいたします。それでは、また次回会いましょう。